平成25年6月1日第23回阿蘇カルデラスーパーマラソン大会が開催されました。今年はあいにくの雨となりましたが、全国から過去最多の1775名が参加し、雄大な阿蘇外輪山で健脚を競いました。開会式では大会会長の佐藤阿蘇市長から出場者の感想を願って力強い声援が送られました。選手宣誓では、昨年の九州北部豪雨災害において甚大な被害を受け開会が危ぶまれましたが、今日ここに走らせていただけることに感謝しながら最後までゴールを目指しますと誓いました。また100キロメートルマラソン参加の阿蘇市出身山本慎一さんは今回で20年連続の参加となり、まだ薄暗い早朝の5時に今年も完走を目指し、南阿蘇村の総合福祉温泉センターウィナスをスタートしました。阿蘇カルデラスーパーマラソン大会は50キロメートルと100キロメートルの男女別の4部門で行われ、高低差約500メートルのアップダウンの激しい最長100キロメートルの広大な特設コースを駆け抜けるウルトラマラソンですが、今年は出場枠を100人増やし1600人にしましたが、わずか10日間で応募を締め切るほどの人気となりました。 2.5 キロメートルごとに給水ポイントを設置し、国の給水所ではそうめんが振る舞われました。また波のバレー所選別施設前では蒸したジャガイモや新鮮なトマトなど色とりどりの地元の野菜が並んでいました。50キロメートルマラソンは阿蘇市波の支所を11時にスタートし、100キロメートルランナーと同じく外輪山を半時計回りに走り、ゴールの阿蘇市総合センターを目指します。途中雨足も強くなりましたが、沿道からの声援を受け、選手はものともせず力強く走り抜けていました。100キロメートル男子の部は福岡市の西田雄一郎さんが7時間28分49秒で初出場初優勝しました。また100キロメートル女子の部は神奈川県の酒井由里さんが優勝し、アップダウンがきつかったけどラスト85キロメートル地点を下り、目の前に田んぼが広がっているのがとても綺麗でしたと感想を述べました。ゴール地点の阿蘇市総合センターでは歓送パーティーが行われ、太鼓の演奏や温かいだご汁、ぜんざいなどが振る舞われ、冷えた体を温め癒していました。